ビッキー・レアンドロスはギリシャ出身の歌手。本名はビッキー・ワシリキ・レアンドロス・パッパサナ州。ギリシャのコルフ島生まれ。幼少時から音楽家の父親によって歌とダンスのレッスンを受けていた。9歳の時に当時の西ドイツに移り、1964年西ドイツでレコードデビュー。アイドルシンガーとして人気を博し、現在もドイツを起点にヨーロッパを中心に、 大御所歌手として活躍中。1967年、ユーロビジョンソングコンテストで、ルクセンブルク代表として出場。恋は、水色を歌って4位を獲得した。以後は、世界的な活動を展開。1970年2月25日には、初の日本公演を果たした。1972年、ユーロビジョンソングコンテストで、ルクセンブルク代表として出場。 思い出に生きるを歌って優勝を獲得した。その後もドイツやギリシャをはじめとしたヨーロッパを中心に音楽活動を続けている。1982年から1986年にはギリシャ人実業家と結婚し一時を設け、その後ドイツ人エンルフォン・ルフィンと再婚し二時を設けたが2005年に離婚。2006年にはギリシャの港町ピレウスの副市長に就任し、 文化振興や国際交流に貢献した。卓越した歌唱力と6カ国語を使い分ける語学力によってヨーロッパやアメリカ、カナダなどに活動範囲を広げた。フランス語の歌が主体だが、日本にも1968から1972年にかけて数回来日し、日本人が作詞、作曲した歌を日本語で歌ってヒットさせている。ありがとうございます。